ということで、カウデフィルムスーパーレビューのコーナーでございます。はい、こちらの企画の内容は、どうぞ。はい、カウデフィルムに応募してノミネートされた、まあ、応募作品をあの僕たち運営チームでレビューをさせていただくっていうコーナーです。そうですね、客観的にね、はい、どこが良かったか、はい、もうちょっと改善できるんじゃないかみたいな、はいはい、今回の作品はフリースタイルではなくて、カービング&グラトリ聞かれてるやん。いや、違いますね。カービング&グラトリ部門に応募していただいた、はい、穂田紅葉さんの作品。何位ですか穂田紅葉さんは、はい、4位か。4位ですね。行ってみますか。はい、行ってみましょう。もうちょっとゆっくり出してほしかったね、オープニング。あえての音を出してない感じだけど、この手ぶれがあるのと、ね、うん、手ぶれが気になるのと、これがもう1秒、2秒、2秒ぐらいのこのコーディロイ、はい、よりももうちょっとゆっくり上げていって、はい、で、この滑りがちょっとずつこう見えてくるみたいな感じの方が良かったな。あ、ちょっと手ぶれがある上に早すぎた、この。振りが一気に変わりすぎて頭がついてるかも。フリースタイルからこうカービングのこの、はい、もうそもそもさ、はい、今さっきまであのあれ見てたやん、マナトとかさ、あ、そうっすね、にゃんにゃにゃにゃんにゃにゃにゃんにゃにゃってやってたのがさ、タタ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 と始まる、このやっぱ全然ちゃうんやなって今すげえスノーボードでここまでフリースタイルとカービングってなんか編集も違うんだなって思ったら、ちょっと今ちょっと一発目のインパクトでかかった。すげえカービングやな。すごいっすね。めっちゃ勉強になるわ今の。ちょっとワーンっていうのよかったね、このうん、トランジションのところ。そう、トランジションのなんか揺らすところ、うん、揺らすところはちょっと良かったな。これね、そうそうそう、音楽やってるというか、ピントが甘いな。俺もそう思ったっすね。浅ない。ピントが途中から合ってくるのかなと思ったんですけど、一瞬でピント あのピーク通り過ぎてまた持ってきた。めちゃめちゃ浅ない、これもったいないですね、うん、これかなり後ろ抜けてて綺麗なカット。いや、綺麗なカットやと思う。これできたらあの絞りをもっとね、上げる。そうですね、上げてあの後ろの空まで入ってる方が、はい、ここだけやもんな、ピント合ってんの。そうですね、ここで、うん、合ってるんで。わざとやったらこれスローとかでやってもよかったよね。あー、そうですね、うん、ここでもボケてきてるから、はい、もったいないよね。あと本当もちょっと惜しい、もうちょっとこだわれたかな。滑りいかち。今2周した。2周したっすね、ここを。すごない？どんなカーディングでこれ2周できるの？やばっ。あ、1週か、2週か。このカットいいね。あの太陽と、うん、なんだ、山と、山とライダーみたいな、うん、あ、コマ落ちしたな、もったいない。ここのスローはコマが足りてないですね。もうちょっとカット数の多い、はい、はい、データで撮ってほしいとこですね。これに関しては、はい、スローのカットに関してはマジでコマ落ちは結構痛い、評価対象としては。うん、もうなんかこれによっていいことっていうのは、はい、ほぼないと思ってもらった方がいいんじゃないかな。そうですね、コマ落ちあえてやる編集もあるんですけど、それではないというかね、ほぼそれを生かしてやってる人って一人もいないはず、このカウデイのフィルムに応募してきてる人たちは。うん、うん、ピント外れてますね、なんか。なんかぼかしてる？あえて？滑りやまない。このめちゃめちゃさ、端から端まで使ってるこの撮り方すごいいいよね、はい、画面の右端から入ってきて左ギリギリでターンしてみたいなのはずっと人が真ん中にいるよりは僕はこっちの方が躍動感あって好きやから、あ、この撮り方自体は俺結構好きかも。この
ちょっと幅を見せるというか、幅、そうそう、これ、はい、右端から左、そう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 、ギリギリフレームアウトしないような取り方してるのはかなりいい感じだなと思います。あー、駒落ちた、駒落ちたね。これなんでボケてんの、こんなにピンとここやんな。いやどういう取り、あれなんですよね。いや、ピンとここや、絶対に。ほら、今この後ろのスキーヤーが入ってるやんか。はい、でも合ってる、あ、合ってるな。あ、変わったね。あ、ピンとぼかしてて、ピークのところだけ合わせてるのかもしれない。あー、さっきも、ね、うん、ぼかしといて一瞬で、一番いいところで合わせるっていうような、ちょっと変わった取り方をしてるかもしれないから、それやったとしたらちょっと面白い。うん、不自然なボケに見える。これ後で加工入れてるんか、なんすかね。か、 iPhone のシネマティックモードなのか。あー、ちょっとでも不自然なボケ方してるよね、これ。これなんか違和感あるね、見てて。やば、カービングめちゃくちゃうまない、カービング。おお、やばキレッキレっすね。いた90度くらい立ってんぞ、これ90度近く立ってるめちゃくちゃうまいな、ポジショニングも。あー、やっぱ不自然なボケが気になっちゃう。すごいな、これどうやってやっとん、このカービング。体前向きまくってるじゃないですか、これすごいな。おお、でもなんかグラトリとカービングはいい感じに半々ぐらい入ってて、見てるこっちからしたらなんか幅広く感じるよね。どっちかに偏りすぎちゃうと、なんかやっぱり、まあそれはそれでね、なんかコウキ君みたいなやつはグラトリ振り切ってるから俺はいいなと思うけど、なんかどっちもしそうな感じじゃないやん。カービング一辺倒かなと思いきや、あとね、グラトリしてる時の格好と、はい、カービングしてる時の格好は絶妙に違うんだ、これ。なんか好きかも。終わり方もったいない。ちょっとこれは。もったいないですね。うん。ててててててんって、シュンみたいな感じするとか、この音楽であれば。そうですね。うん。シュンって暗く、なんかこう。音をうまくフェードアウトできたら。うん、ね、これね、ちょっと切りっぱなしな感じがね、終わりは惜しかったなって感じするけど、とにかくカービングやばいな、しかも出てこなかったもん。スキルがかなり高いっていう。綺麗、あんなカービングしたことないから、ただただすごいっていう。できないよな。できないと思う。やれって言われても、はい、すごいな。まあ、惜しいなと思った、いいなと思ったのは、はい、とにかくカービングが上手だったっていうところと、はい、だからそのカメラの撮り方が、はい、なんかあの幅使って撮る撮り方はかなり、好印象だったなっていう、はいはい、あの躍動感があって、はい、この人のカービングのキレを表現できてた、はい、このこっちから こっちからみたいな感じのは、はいはいはい、なんか常に人が真ん中にいるよりもすごいこう表現ができてて、はい、キレ方がね、はい、ただ惜しいな、これ不自然なボケ方がとにかく不自然に見えるっていう、これどうやって編集してるのかやってるのか分かんないけど、はい、人のね境界線がもうボケて持てるから、はいはいはい、ここはちょっとなんかもったいないなと思うところ。そうっすね、と、まあ、僕はその意図が欲しかったっすね。なんかね なんで動かすのかみたいな。うん、あとはやっぱまあよくあるんですけど、コマ落ちがちょっとスローのね、スローのコマ落ちがちょっと足んなかった。うん気になるところかな。そうだね。あとなんか始まりと終わりがあんまりこう綺麗じゃなかったって感じやな、はい、うん、最初のもっとなんか白いコーデュレイがゆっくり上がってきて、はい、でゆっくりトランジションかけて、はい、なんかこうさーってカービングで入ってきて、はい、いきなり、はい、で音楽がバーンって始まる感じだったらいいけど、はい、これがちょっとその最初のところがもったいなかったのと、はい、終わり方もパッて滑って振り向いて終わり、はい、で音も途中でこう切ってるような感じだから、はい、始まりと終わりの印象って結構大きいから、はい、ね、なんか見た時にウォーって入って最後にやばかったなって終わり方を、はい、まあ、できるような締め方ができたらいいかなっていう感じしますね。とにかく撮り方と滑りは良かった。まあ、結構改善点はいろいろある。まあ、これで4位だからよっぽど滑りに評価されてないと思いますわ。あ、そうですね、滑りが9 で、はい、で多分映像の質とかで6とか、はいはいはい、ただ滑りが独特やからオリジナリティも出てると思うんだけど、はいはい、そこがね
まあ、この音楽を使うんであればもっとそれに合った編集とかがあったかなっていう感じはします。はい、はい、でもいいすごくかっこいいターンでした。はい、小田光洋さんの作品でした。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。